母さん久しぶりです。覚えてくれてます？あ、よかった。あ、本当ですか？うわ、嬉しいな。司くんも元気そうで。もうだいぶ年いっとな。今何歳ですか23年からいてるからさ、だいぶともうじゃあ10年ぐらいな、もうそらおじいさん茶色くなったよ、毛も。白かったんまあです。白くやったんやけどね。久しぶり。この前自転車のカゴ乗ってきたな。どうせ遠くやろ。ほらうちがさっとこう抱っこして余談な時あるやつ、その動作が要点よってね、過ごしできとかなんだら迷惑だ。危ないですもんね、車がね。言っといてるよ。お、やっぱ特等席やな、そこ。そこが似合うわ、可愛いな。賢いですね、めっちゃ。で、お母さん、司くん抱っこしてもらって。で、格好してあるね。全然大丈夫ですよ。司くん賢いな。めっちゃ笑顔やん。ありがとうございます。